包みであげて。小鳥から小鳥なんだね。これをここへ置いて。うわぁ、これをここへ入れて。ここの部分に入ることやってるから。そう、そうだね。この手の部分は、なんでこれを広げるか、広げるかですね。ほら。これを、ただこれを取ってあげましょう。ね、これを、力いっぱい、こうやって押さえられたりするとね、上がらないことがあるんですよ。こうやってね、上げるね、こうやって上げると、その時にほら、こうやってね、こうなると力になっちゃったでしょ。これ力っていうのはこう入れる、上げる、上げる、ほらほら、それ力になっちゃったら上がらないでしょ。そういう時に、この全般に力を入れないんだよ。そこと、ここだけで、これだけを上げて、ちょっとこうやって、そうそうそう、これを自分の姿勢正しくしておいて、目で持っていくようにね、スッと持っていけばいいです。あ、そういうふうに、そういうふうに、こうとか、ほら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 、体勢が全然ほら安定しないでしょ。そういう状態にするのがこの手が見る大事なところね。はい、さよなら。はい、うまいですよ、うまい。聞いとくー。はい、次。はい、次。おいしい。はい、次。あ、これもいい。あ、それでいい。あ、大丈夫で、あ、そう。ちょっと少し力入れて。はいよ。はい、よしよし、それで。もう終わったね。好好好好
ここでここで。ついてこないで、ここでこれを曲げる。わざわざ自分で入れてる。そうするとこっち側に来る。それでこれを抑える。じゃあ上から上に。こう、こう、引っ掛ける。ふわっと。これで四方投げないで。どうぞどうぞ。そしてぐっとかわす。落とす。落とすよ。落とせ。離すな。離すんだよ。ここのこの引っかかりが悪いとネジ上がらない。あの捕まえてるとネジ上がらない。関節を曲げて、肘関節それ曲げて、肘関節を抑えて。間を縮めて、それでこれこれで、これ背中もない。I'm sorry.